ずっと欲しいと思ってた仕事の相棒を手に入れました。家で作業してると、やっぱり自分が使ってて嬉しくなる道具が欲しくて、これはキークロンの K3MAX でロープロファイルっていう薄型のメカニカルキーボード。今回私は茶軸を選んでるんですが、やっぱりノーマルよりかは若干ペチペチ感ある。でもコンパクトさを考えたら全然あり。75% キーボードだから持ち運びしやすいし、話し声とかよりも打鍵音の方が小さかったからカフェとかでも使いやすかったです。PC で使いやすいだけでなく Bluetooth 対応なので iPad ユーザーの私でも使いやすい。タイピング角度も変えられてロープロファイルなどもあるけど長時間の使用でも疲れづらかったです。カナインジなしのスタイリッシュさもいいし、これからもたくさん使っていこうと思います。